99% この世界を変える99% この世界を生きる99% この世界を変える。
月桃の花株なんていう劇団で楽団をやっています。月桃という歌を歌います。月桃を揺れて花咲けば夏の偏りは南風、緑は燃えるウリズのふるさとの夏。月桃白い花のかんざし、村の外れの石垣、手に取る人も今はいない、ふるさとの夏。夏の真昼は青い風、夏の言葉今も新たな、ふるさとの夏。月桃の花散りました。長い長い煙たなびく、ふるさとの夏。香れよ香れ月桃花、永遠に咲く実の花の頃、変わらぬ命、変わらぬ心、ふるさとの夏、ふるさとの夏。沖縄はあの、ね、戦争の時に、唯一地上戦があって、軍隊と市民が同じ洞窟の中に逃げ込んで、そこでいろんなことが起こった場所ですけども、蒲月桃というの花っていう映画の主題歌でした。喋りながらチューニングって難しいですね。すいません。コマーシャルの時間になりました。今チラシを配らしたんですけども、安倍やめの団結祭りっていうのを10月26日に、企画をしております。もう理屈じゃない、やめてほしい、やめなきゃいかん、やめさせようということでやりますけれども、で、ちょっと新曲を作りま、新曲というか、作りました。1970年に大ヒットをしました。世界の国からこんにちは、南春夫先生がお歌いになった歌でございますが、
2014年はですね、心の底から安倍やめろということで、はがきの裏に歌詞をプリントしてまいりましたので、見ていただければ、で今チューニングしたんですけども、ボイスオーケストラで、はははははは、はタンタタタタン、タン、では皆さんお手を拝借を。タンタタタタンタタタタンタタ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 ンタタタタンタタタタンタタタタン。安倍やめろ、安倍やめろ、西の国から。安倍やめろ、安倍やめろ、東の国から。安倍やめろ、安倍やめろ、世界の国。安倍やめろ、安倍やめろ、大嘘をついた。アンダーコントロールって嘘ついた。安倍やめろ、安倍やめろ、アクションしよう。ちゃんちゃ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 ん。安倍やめろ、安倍やめろ、火山の国から。安倍やめろ、安倍やめろ、鹿児島県から。仙台原発の最下と、あ、違うな、まあ、いや、安倍やめろ、安倍やめろ、アクションしよう。ちゃんちゃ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 ん。安倍やめろ、安倍やめろ、辺野古の海から。安倍やめろ、安倍やめろ、沖縄県から。安倍やめろ、安倍やめろ、オスプレイ配備。安倍やめろ、安倍やめろ、新基地建設。2014年の安倍やめろ、安倍やめろ、安倍やめろ、アクションしよう。ちゃんちゃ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 、お客様は主権者です。ちゃんちゃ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 。安倍やめろ、安倍やめろ、日本の国へ。安倍やめろ、安倍やめろ、日本の民から。安倍やめろ、安倍やめろ、憲法違反の。安倍やめろ、安倍やめろ、非合法内閣。2014年の安倍やめろ、安倍やめろ、安倍やめろ、アクションしよう。もう一回。安倍やめろ、安倍やめろ、アクションしよう。じゃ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 ん、じゃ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 ん。ありがとうございました。替え歌作った本人を差し置いて、ジョニー・エッジさんがこの間歌ってしまったという、まあ、大変名誉なことではありますけれども、まあ、どんどんですね、番を増やしていってくれればと思いますが、まあ、では最後になって、14年前に作ったんですかね、2000年に作ったと記録がありました。あと当時ですね、あの辺野古の新基地建設の話を持ち上がって、地元の人たちが、公共事業しかない、公共事業しかない、産業がないところでどうしていこうかということで、地獄の森、地獄の海ツアーというのを始めたんですね。広島の拓馬さんという地元の方が、あのカヌーで乗り出して、まあ、エコツーリングを、ね、やろうということで、まあ、そういう話を聞いてすごいことだなと思って作った音です。ちなみに今広島の拓馬さんは、新基地建設反対の立場で名護市の市会議員を、ね、しておられますので、まだ私より若い方でございますけども、島の夢、島の夢、海の歌。
届いて嵐の子供たち駆けてゆく霧の空赤く染まりさばりが帰る手を振る父さんは海んちゅうの笑い顔耳を澄ませば10月26日です。よろしくお願いします。